大さんのオフィスなんだ。よろしくお願いします。お願いします。寒い中。これ乗ったんだけど、あのカムカルシマのいいですか？え、思いました。そう、あの受賞してもらって、じゃーん、え、おめでとうございます。ありがとうございます、おかげさまで。すごい、カリスマ美容師さんです。じゃじゃーん、さすが、ご本人です。あ、ショットすぎる。はい。あ、あったかいの。コーヒー、紅茶、ピーチティー、ロゼットティー、ココア。ティー、普通のティー。はい。いらないです。ありがとうございます。どうも。どうも。マッチです。宣伝。全然事務所関係ない。今日は黒ウロン茶の撮影してます。だいぶ嘘。これ全部嘘。めっちゃ嘘。CM お待ちしております。日夜サイダーがいいです。はい、今からもうすぐあと15分くらいでテルマが始まります。イエーイ。こんな感じでいっぱい楽しみですか？楽しみです。初めて会える方もいるのでいっぱいお話ししましょう。ぜひこちらもめっちゃ本格的にやるんだけど、接客を取ってます。あれですね、エピナのトータルコーデしてくれる行為。下にかぶってた。え、もう一人並んでたから、また来るから。もうリサちゃんリスペクト。嬉しいね。じゃあエピヌの方見てください。ぜひこれだけ宣伝効果ございます。インフルエンサーしてるけど。嬉しい。あ、そうなの？ルミネ。はい、可愛いよね。あったかいしね。ありがとうございました。これ YouTube のプレゼント開放動画で出すのでお楽しみに。12月19日のノンネフリマにお越しいただきありがとうございました。エンディングは撮影の他の撮影のためにちょっとこんな風に別撮りになってしまうんですけど、本当に
来てくださった方は感謝です。3年間教室の時から押してくれてる子は3年間の間一度も会える機会をこうリサは作ることができなかったのに、ずっとなんか DM くれたりとか投稿したら絶対コメントくれたりとかして毎回愛を伝えてくださって、そういう子たちに、覚えてる子、認知してる子、リサが認知してる子たちに会えることができて本当に嬉しかったです。もうなんか会えた時に、まだ開封動画別に上がるんですけど、アクスタ持ってきてくれたり写真を持ってきてくれたりして、本当にプレゼントもたくさん持ってきてくださって本当に感謝です。ありがとうございます。もうプレゼントまだ開けてないので楽しみです、すごく。で今回、遠くて会えなかったよとか、フリマの当選のやつに外れちゃったよ、外れて会いに来れなかったよって方は、またリサも頑張ってイベントができる機会を作りたいと思うので、その時にまた来てくれたら、会いに来てくれたら嬉しいです。はい、ここでなんとみんなにお知らせがあります。来年は何年でしょう。はい、2022ということで年賀状企画をやりたいと思います。フーリーから年賀状が欲しいなって方はぜひ応募してほしいんですけど、今回はなんと2022年ということで22名の方だけにリサから年賀状を送りたいと思います。感謝の気持ちを込めて年賀状を送りたいと思います。ぜひぜひ概要欄に詳しいことは載っていると思うので、概要欄から応募してみてください。年賀状書きます、送ります、あげます。来年は寅年です。ガオー、ぜひ送ってください。バイバーイ、バビョン。